ミイラの生体の形を解析。3D プリンタで生体を作り、くしゃみを再現しました。それでは古代エジプトのミイラのくしゃみをお聞きください。スタンザンダラスタンダラダラピアバランスティラスタバリラリンナ前を向いて歩き光さす方へ手と手を取り合い僕たち人類は皆仲間でありこの場所に集ったこの奇跡が全てが運命ではなく必然だと思いそして僕らは歩き出す